宮崎県延岡市で体重が150キロほどの真っ黒な生物が網にかかりました。世界最大種のウミガメなんですが、このカメ、甲羅がないんです。ん？なんだ？まだら模様の顔にラグビーボールに似た形の体。この不思議な黒い生き物、実はウミガメなんです。初めて見る感じ。昨日の早朝、宮崎県延岡市沖で仕掛けていた定置網を引き上げた岩切さんが目にした物体がこれ。もう今までに見たことない、カメです。このカメ、オサガメといって、ウミガメの中では世界最大の種類だとのこと。このカメも縦112センチ、幅72センチと相当な大きさ。それにしても何度見てもなんだかカメに見えない。そう、体と甲羅が一体化しているんです。普通のカメの甲羅は骨のような状態になっていて神経が通っていないのですが、このオサガメ、触ってみると甲羅を触っているのにこの反応。実はこの部分、甲羅ではなく柔らかい皮膚でできているんです。英語ではレザーバックシータートル、川のような背中のウミガメと呼ばれています。とても珍しいカメの登場に駆けつけた地元の水族館スタッフも思わず夢中で写真撮影。日本全国で年に数件、目撃情報が入る程度で。オサガメはワシントン条約で保護されているため海に戻さなければいけない。ビニールシートに乗せたカメを大人6人がかりで持ち上げると、頭がいけよと少々手荒な感じもしますが、無事海へと返されました。